藤代、お前はちゃんと空の青さのこと、空の深さのことを知ってる、そういうやつだ。行ってくる。おい、ゆうちゃんな、なあ、もう心配してねえよ。なあ、また3年になっちまったな。何度目だこのセリフ。俺はね、それにしても平和だな。ねえ、前まであんなに忙しかったのにね。おい、こうなめんかよ。ケチらせやるっつぅな。おい、いいな、てめえ、クソボケ。おい、いよいよ国の陰謀を暴いちまったな。あん時マジで死ぬかと思った。いや、あれはね、マジでね、ヤバい喧嘩だったよ。関小太郎、なんか楽して儲ける仕事ない？村山よしき、なもなない。あ、全日ステークスどうなった？プリューの一件でみんな意気消沈、全く賭けになんねえわ、うん、ま、村山の株が上がったからじゃねえの。親子の村山の名がこれで全国に響いたっすね。カニャカニャカニャ。俺全然卒業できねえじゃん。